どうも、後藤てるきです。昨日の お昼頃、ツイッターから、あるリプを、削除しろと言ってきて、削除するまでは、ツイッターは、使えませんという内容だったんですね。で僕は、対して、その過激な発言、まあ、そこまで悪い発言を、そのリプを見て、そこまでひどい発言をしていると、思っていないですし、僕はそういうふうに心がけていたので、ある程度、異議申し立てをしたんですが、まあ、その間、異議申し立て中はツイッター使えませんと。だそれがいつになるか分かんなかったんですけれども、今日のお昼頃、やっぱりツイッターの方から連絡が来て、やっぱりこれは削除しないとダメですっていう内容のものだったんですね。で、まあ、しょうがないんで、まあ、ずっと使えない状態っていうのもしょうがないんで、一応まあとりあえず削除しました、その、リプは。で、まあ一応記録として残して、ツイッターに上げたいと思ってるんですけれども、はい、でも、じゃあツイッター停止が解除されたから、じゃあツイッターやるぞとかいう気持ちには正直なれないんですよ。なぜかっていうと、正直何がダメだったのかよくわかってないんです。で、まあ、YouTube に Twitter 停止になりましたっていうことで、動画を上げたんですけども、それに対してコメントとかいただいて、本当にありがとうございます。励みになりました。で、コメントで何がダメだったのかっていろいろあったんですけど、3つあるとしたら、頭が悪すぎる。2、シナ。3、核武装。はい。まあ、正直、僕結構、あのリプがダメだとしたら、他にもやばいリプとか、あれ以上にダメなんじゃないかと思うリプ、たくさん僕あると思うんですよ。だから、どこがまず原因なのかわかんないんですね。で、昨日、ツイッターの方に、どこがダメなんですか、今後の参考までに教えていただけますでしょうかみたいな、メールみたいなの送ったんですよ。でもそれ反応なしで。だから何が悪いのかわかんないです。はい。で、頭が悪すぎるっていうのも別に、そのアカウントに対して別に言ったわけでもないですし、まあ、日本社会全般に対しても含めてます。ただ、別に僕頭が悪いやつに頭が悪いって言ってなんで悪いのっていうタイプなんで、その個人に向けて言ったものと扱われた人もなんで頭が悪すぎるって表現しちゃダメなのかなって僕は思いますし、まあ、シナについてはちょっと次に動画撮ります。これ特殊、なんでシナって言ってるのか。これも差別用語だと僕は思ってません。で、核武装なんてアメリカだって核武装してますし、核武装してる国たくさんある中で、これがなんでダメなのかっていうのもありますし、原因はわかりません。なので、ちょっと原因がわかってないので、ちょっと今後のね、どういうふうに、僕が、どういうふうなスタンスで今後ツイッターやっていこうかとかもちょっとよくわかんないんで、とりあえずまあね、ゴミ拾いのツイートとか、まあ当たり障りないツイートは、今後もしていくと思いますが、ちょっともうツイッターちょっとやる気なくしちゃったみたいなのありますよね。僕の言論だとか表現とか何をしていいかちょっとよくわかんないです。正直。そういうわかんない状態の中で、ちょっとやっぱ心が燃えないんで、ちょっと、ツイッターはちょっと控えていこうと思います。自重していこうかと思っています。はい。まあ、なのでね、別にツイッターに文句があるとかそういうのは別に特にないです。なぜかっていうと別にツイッターの自由だから。お前ダメだっていうのは別にツイッターが言う権利あるんで、ツイッターがやってることなんで、ツイッターが気に入らないやつはもう排除されるしかないんで、それに僕が該当したとしたらもうそれはもう、そういうことなんでしょうがないです。はい。で、まあリスクヘッジというか、今までね、インスタグラムとか、まあ、フェイスブックもそんなやってこなかったんで、僕、まあ、運命論者なので、まあ、ツイッターじゃなくて他のもやってみれば、みたいな感じなのかと思います。だから、YouTube の方にもね、力を入れて、他のインスタとか、フェイスブックとか、ブログとか、ホームページの方に、ちょっと活動を分散していきたいなと思ってます。この機会に。まあ、なんていうんですか。まあ、人生楽しんでいきたいと僕は思ってるんで、別にね、なんかアカウント停止とか、アカウントバンされたから、落ち込む必要はないと思いますし、まあ、ダメだったらダメでっていう感じです。なぜかというと、始まりがあれば終わりもありますし、僕たちも、生まれてくれば必ず死ぬわけで、必ず終わりはあります。そういうもんだと僕は思ってます。スマホのゲームだってそうでしょ。まあ、そういう感じなんで、まあ、今をすごく楽しんでいきたいと思います。ということで、これからも応援よろしくお願いいたします。後藤てるきより愛を込めて、お前ら。